通り多いと思うんで、まあ、いつもよりちょっと違ったバス待ち、賑やかな感じになると思うんで、選手もちょっとやる気出してくれるんじゃないかなって僕思ってます。で、こういうチーム状況、残留争いの中で、あとホーム勝ててない中で、すごい皆さん勝ちを見に来ていると思うんですけど、すごい思うところあると思います。でも今結構チーム状態少しずつ少しずつ良くなってきて、またここから先上積みしていく中で、僕らがどういうサポートできるか、それはもう諦めずに僕らも一つずつ積み上げていくこと、それだと思います。なんで今日もメイン、バック、そしてゴールの皆さん、ここに集まった皆さんそれぞれいると思うんですけど、気持ちを一つにして、今日ホームで達成さん取れるように、今日のホーム終わったらしばらくホームゲームないと思うんで、ないので、今日ただ今日勝てるように、試合前から皆さんで選手盛り上げて雰囲気作って達成さん取りに行きましょう。今日も応援よろしくお願いします。皆さんこんにちは。リーグ16位で、今日迎えた鹿島戦、まだホームここホームで勝ってないんで、今日勝利ね、もぎ取れるようにみんなで選手たち後押ししていきましょう。よろしくお願いします。じゃあね、もっともっとね、この場所盛り上げるために、まずサンフレッチェゴールからみんなで声出していきましょう。よろしくお願いします。入ってきて、もう残りも半分近くなってきたんで、もういい加減次もないんでね、川崎挟んで次ホームの大宮は裏天王斎なんで、ね、もう残留意識して、ガッキリも残留、勝ち点40を積み上げるためにあと勝ち点30、みんなで、
どうやって取れるかって言ったら分かんないですけど、あの一戦一戦ね、選手を後押しして、選手をサポートして、選手のことを心中して、最後、11月最後まで連れたくないんで、11月の最後のホームでね、笑えるように、みんなで頑張っていきましょう。お疲れ様でした。お疲れ様です。悔しいです。